皆さんこんにちは、ナンシー書店です。本日は星に願いをという作品をご紹介したいと思います。月に願いをという歌がありますよね。坂本九ですかね。それにちょっともじって月に願いをという作品にしています。最初この作品を作るときに願いをというタイトルをもう最初からつけてたので、この空吹き屋根のところを女の子が横向きでお月様に向かって祈ってるようにしようかなと思ってたんですけど、だんだん作っていくうちにやめて、やっぱり自然のそのままの風景にしようってことで、途中からこういう風な空吹き屋根になりました。手前の構図がはっきりするような黒い木の部分は油性で刷っていて、奥のこうかすれたところは水性刷りを木版画でやっております。すごく気に入っていて、構図がバチッと決まったなと思っているお気に入りの作品です。お問い合わせ先は、福屋八丁堀本店7階美術画廊でお願いします。木版画家のナンシー書店でした。ご視聴ありがとうございました。